ぐるっと回ってまたパウダー入らない。ここからもうずっとちゃう。パウダーボードやで。パウダーではないんです。パウダーだよね。どうしても前重心になるから、もう腰が逃げとるもん。もうちょっと腰を落とすから先頭。もう出なあかんね。
ささみが立った。ささみが立った。いけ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 、ほらいけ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 。押したろか。いや、全然角度的には20度ぐらい。逆光あるやん。向こうが光ある場合。あ、でも上がってきてるよね、これも。ちょっと上がったかな。